さんこんにちは、ランナです。今日ですね、コラボの動画になります。しかも前回も来たことがあるゲストですね。はい、マリアさんです。はい、皆さんどうも、はじめまして、マリアランドのマリアです。おっす、めっちゃ久しぶり。久しぶりなんだよ。半年以上。ロシア料理美味しかった。あー、そう、美味しかった。めっちゃ懐かしい味。懐かしい味。確かに。はい、で皆さん、今日はね、ちょっと帰化の話になりますので、ランナはね、めっちゃ気合い入れてます。すごいね、どうですか。これめっちゃ似合ってますね。カンカゼ。かわいいね。かわいいかい。かわいいよ。かっこいいんでしょ。いや、かわいい。そっち狙いだった。いや、ナナさんだったらかわいい。早速ですが、ちょっとね、久々だし、乾杯。そう、すごい。来たらいろいろ用意され、ご用意されてて、素晴らしいですね。おもてなし。Yes。 ほんまに日本人になってるやん。サプロビールと、あと日本酒もあります。これ2000近くしてた気が。高いね。高いで、新潟の、で、良さそうね。うん、鶴飴。大丈夫、帰れるかな。いや、これだとこれだと帰れる。私はね、ビール派です。ビール好きです。私もビール好き。最初の一杯は必ずビール。必ずビール。はい、いい音してるね。じゃあ、はい、久しぶりです。はい、乾杯。明けましておめでとうございます。明けましておめでとうございます。今年もよろしくお願いします。お願いします。またぜひ。あー、美味しい。うまお仕事終わりだからさ、今日またもう本当に幸せだな。仕事終わりのビルは最高だね。デートですね。赤身、中トロ、サーモン、サーバー、アナゴ、エンガバと、あとアンキモ。わさび入ってる。そう。もうめっちゃ入ってる。確かに。ちょっとエンガバ気になるから。うん。おいしい。本当？なんかわさび多すぎてよく味わからない。いや、思ったより美味しい。なんか噛めば噛むほど味が広がって美味しくなる。めっちゃショップレッド、レッポン上手だね。まだまだです。いや、私は美味しいしか言わないから。そう、いつも。じゃあテーマに戻りますね。今日の大事なお話ですね。キカですね。まあね、日本にね、出たそうこの話はね、日本に長く住めばで、外国人はね、みんなやっぱこれからもずっと住み続きたいと思うし、じゃあ日本人になりたい、帰化するわって思ってる人もいれば、あとまあ、いやー、さすがに自分はね、ちょっと国籍は違うし、帰化するのはまあどうかな、やっぱ受験の方がいいなのかなって思ってる人もいますよね。ね、何年でしたっけ。 8年目ですね、日本に来て。日本に足を運んでだいぶ長いですね。うん、でずっとさ、やっぱビザとかで、今は別に移住持ってないです。移住ないです、はい、どうですか、どっちの方がいいと思います。帰化なのか永住権なのか。そう、それか実家に帰りたいなって思ってるか。まあ私の場合はですね、結構複雑。うん、複雑。なんかあんまり帰国してない人って、まあ、結構いると思います。例えば帰国するのは高いからあんまり帰らないみたいな、まあ、いろんな理由で帰らない人がいまして、で私めっちゃ帰ってるから、で必ず1年に1回帰るようにしてるし、あと1回1年帰ってる時があって、きつい。 なんかさ、もう日本の生活になりすぎて、なんか多分戻ってもどうすればいいんだっけってなるよね。でも人間ってやっぱり自分の新しい環境に自分を、慣らす。人間だからこそできます。でしかも、まあ、例えば外国人だとしても日本生まれ育ちの、人と違って、もう大人になってから、日本に来てるから、ロシアの、まあ、生活スタイルは知ってるわけだから、帰っても別に問題ない。あそこでも生活できるし、ここでも生活できるしみたいな。なるほどね。私はね、1回しか帰ってないから、もうだいぶ多分地元に帰っても私の実家ってどこでしたっけって見つけられないかも。サンペテルブルクでね、うん、めっちゃ変わってるよ。で、まあ本題のあれなんですけど、
そうということで、私はロシア人の認識が結構強くて、で自分の国籍を捨てるまでにして日本の国籍に多分なれないと思います。なので帰化は私の選択肢ではありません、でも日本のことは好きですし、まあ、将来的にこうやって、いつでも行けるようにしたいし、まあ、今のところはロシアに帰ってると言ってもやっぱり大体日本に住んでるから、だから日本に住んでる、過ごしてる時間の方が長くて、で今はビザなんですけど、まあ、ビザは、更新めんどくさいですね、うん、だから永住権という選択肢がありまして、まあ、永住権は何かというと、まあ、名前通りですね、永住、永遠に住める権利です、外国人にとって。ですが帰化と何が違うかというと、まあ、日本帰化するともう日本人になって日本のパスポートを取得して選挙に参加できるようになります。あと公務員になれる、まあ、とにかく帰化しないと、まあ、ちょっとだけなんかそういった制限がある。なるほど。まあ、永住権だったら仕事も何でもできるし、更新しなくて良いというのは一番いい理由。まあそうだね、なんか10年に1回ぐらいなんか入管に顔を出すみたいな。ああそうですね。それ知り合いに言われたことがあって、在留カードを持ってさ、10年間とかいろいろさあるんだけど、うんうん、この期間までに別に永住もらっても入国管理局に更新に来なければ取り消されるらしい。永住権？そう、まあやっぱり永住権だとしても外国人、そうそうそう、だからちゃんとまだここに住んでるかどうか多分確認するためとかに、永住権もらってもうずっと国に帰ってる人もいるから、だからなんかいろんなね微妙な条件がありますよね、うん、で何より永住権もらうのに、10年以上日本に住まなければいけない、住むだけじゃなくて、そう税金払える、そうだから仕事、例えば留学に来て日本語学校通ってる期間は入ってない。そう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 。あとはもう一つ私の、とても大事なこと、なんか連続で在住すること、うん、だから私は8年目日本にいるとしても間に1年間はここにいなかったから、そうそうそう、多分私の在住歴は2年あるかどうか、ラナさんはどうした？私は、はい、これどう思います？これを見るとね、神風でもこの時点でもう日本人になってるからね、もう日本大好きアピールはすごくて、まあ正直って言えば、まあ迷ってます。もうなんだろう、自分的にもさ日本にいる時間はすごい長いし、もうこれからもうずっといたいから帰化の方がいいんじゃないかって思うし、帰化のすごく魅力的なポイントの一つがありまして、やっぱ日本のパスポートでしょ、どこでも行き放題になります。全世界のランキングで、まあ、ビザなしで入れる国が一番多い、ね、そうですね、日本のパスポート以外で帰化すると自分の国じゃなくなるから、確かにそこは難しいね。アメリカとか普通に行けますね。あ、そうなの。ああ、そうそう。日本人はビザなしで行ける。そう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 。だからみんなよくハワイ行ったりとかする、うん、ね。ロシア人はなかなか。アメリカも難しいもんね。難しいですね。私はすごい旅行が好きで、やっぱまあ生きてるうちにまあいろんなところに行ってみたいなと思うし、まあね、それは一つの理由。ありますね。なんだろう、8年間も住んでてすごい、まあ、日本にあんまり帰ってないし、そう1回しか帰ったことないし、ね、そうすごい日本に慣れたっていう感じもあるし、日本以外のところの生活をなかなか、まあ、想像しようと思ってもなかなかできなくて、まあこれもちょっと変な話なんですけど、それね、もしかしたら前世で日本人だったんじゃないかな、ちょっとまあ勝手に。でもそういう人が確かにいますよ。そうそう、だから日本のお酒はこんなに好きなんだろうな、絶対。あと詳しいし。で、まあ帰化のいいポすごい魅力的なポイントがあるとしても迷ってますよね。で、なぜ迷うというと、まだ家族、なんかお姉ちゃんとかさ、お母さんね、まあ普通にロシアで暮らしてるから、確かに帰らないって言ってましたけど、でもね、なんか例えばまあお母さんも年だし、もうなんかあったら急に帰らないといけない時もあるだろうから、やっぱねロシアの国籍があった方がすぐ国に帰れるし、で帰化するとビザを申し込んだりとかさ、
結構時間かかったりとかしちゃうから、そうですね、まあね、ちょっとあとなんか試験もいろいろあるらしいです。その言語の試験だけではなくて、日本語能力、あと日本史試験はちょっと怖い、うん、確かに歴史の試験があります。そう、あとね、まあ私は今ビザで日本ね、仕事をしててビザで日本にいるんだけど、やっぱね、毎回申し込むのは超大変、うん、審査によって1年間だったりとか3年間だったりとか結構バラバラ で例えば前は3年間ビザもらってたのに、次回は申し込んだら1年しかもらってなくて、ええどういうことってなっても、まあね、入国管理局は説明もしてくれないし、入国管理局官の気分によります。そうそうそう、だからそう、これは審査した人によって結構結果が違ってくるらしい。あとはね、追加でちょっと言っておきたいことがありまして、なんかあのコメントでもよく、いただくのは、日本人と結婚して日本人になっちゃえみたいなコメントが多いんですけど、日本人と結婚しただけで日本人にはなれませんですよね、はい、しかも普通にビザが降りるだけ、そうだね、受験ももらえるわけないしね、確かに5年以上結婚してれば、申し込む権利が降りるみたいな。で、ですね、これからのご飯の話なんですけど、マリアランドでやりますので、皆さんぜひ見てくださいね。寿司まだ残ってるし、はい、まだ1個ずつしか食べてないから、ね、そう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 、じゃあねー、ありがとうございました。